のギョギョスケ杯エキサイティングカーニバルのラスト12レース始走です。第12レースギョギョスケ杯エキサイティングカーニバル優勝戦3100メートル競争に出場の選手をご紹介いたします。なお始走先導は勝利の女神秋です。1番ボーダ和彦、2番穂永隆雄、3番松尾学、4番辰巳勇気、5番池田康則、6番宍戸幸男、7番菅学、8番阿南和正、以上8名出場選手でございます。シリーズ最終日の飯塚オートレース場ギョギョスケ杯エキサイティングカーニバルです。優勝戦を迎えました。第12レース優勝戦のメンバーです。1番ボーダ和彦3用ハンデ0、2番穂永隆雄伊勢崎ハンデ20、3番松尾学飯塚ハンデ20、4番辰巳勇気浜松ハンデ20、5番池田康則3用ハンデ20、6番宍戸幸男伊勢崎ハンデ30、7番菅学浜松ハンデ30、8番阿南和正山陽ハンデ40、以上の8名0、20、30、40の戦いです。12レースは優勝戦ご覧の8選手ご期待ください。始走タイムをお届けします。1番ボーダ選手 3.47、 2番穂永選手 3.46、 3番松尾選手 3.46、 4番辰巳選手 3.42、 5番池田選手 3.42、 6番宍戸選手 3.44、 7番菅選手 3.41、 8番阿南選手 3.43 です。1番 3.47、 2番 3.46、 3番 3.46、4番 3.42、 5番 3.42、 6番 3.44、 7番 3.41、 8番 3.43 です。試走タイムご確認ください。試走 VTR で振り返りましょう。優勝戦の試走 VTR でご覧いただきます。オートボイクの立っているところが選手のスタート位置。0単独24車スタート、注目32車40単独です。15時50分現在天候晴れ、気温が36度、気温が36度、湿度 48%、 北の風2メートル、走路温度55度、両走路のコンディションです。晴れ両走路、気温36度、走路温度は55度で向かいました。12レース優勝戦です。両走路の3連対率です。
1番ボーダ選手 25.9%、 2番穂永選手 37.5%、 3番松尾選手 56.8%、 4番辰巳選手 36.7%、 5番池田選手 45%、 6番宍戸選手 45.5%、 7番菅選手 50%、 8番穴見選手 29.2% です。昨日の夕方行われましたインタビューです。ボーダ選手からご覧ください。エンジン状態は他の人を考えると8分目ぐらいですかね。どのあたりを求めていきますか。全体に力が欲しいというところなんですけどね。23年ぶりの優勝がかかります。まあ、頑張ります。ファンの皆様へのメッセージもお願いします。思いっきり走ります。逃げられるだけ逃げて優勝を目指して頑張ります。よろしくお願いします。6走連続掲示板、去年大怪我して本当その後は全然乗れなくてちょっと苦しんだんですけど、リハビリしながら体調もよく少し戻ってきまして、でここまで来るようになりました。どうもありがとうございます。この後優勝戦に向けては何か扱っていくんですか。まあちょっとキャブとタイヤをとあとクラッチ板ですか、一生懸命頑張って走りますので応援のほどよろしくお願いします。連勝が続きますが、そうですね、エンジンはいい状態でタイヤもいいのが見つかっているもので全ていいです。優勝戦に向けては、いやもうエンジンは安定してますんで、まあ極端に気温が変わらなければこのままいって、あとタイヤちょっと当ててみます。完全部よ頑張りたいと思います。明日も一生懸命走ります。応援よろしくお願いします。準決勝戦振り返ってください。そうですね、まあ早めに前行けたんですけどちょっとペース上がらなくて、その辺がまあちょっと今日の反省点ですかね。どのあたりを求めていきますか、優勝戦。そうですね、もうちょっと伸びを出す方向でやっていきたいなと思っています。明日も頑張りますので応援よろしくお願いします。レース足はどうですか。先と流れ込みの感じはいいんですけど、今日もやっぱマラブの車には手前で負けてるのでちょっと抜くのはしんどいですね。何を扱っていきましょう。キャブか電気か点検しながらちょっと見てみたいと思います。明日も一生懸命頑張りますのでどうか応援よろしくお願いします。節位置エンジンだと言われていますが。そうですね、何もしてないんですけどタイヤがいいのかすごくいいですね。はい、欲を言えばでいいんですけども欲しいところはあるんでしょうか。あ、スタート力ぐらいですね。スタートがちょっと。改めてファンの皆様へのメッセージをお願いします。明日目いっぱい頑張ろうと思ってます。応援よろしくお願いします。状態聞かせてください。まあここまで残れたんでいいと思います。もし扱うとすればどのあたりを目指していきますか。まああと点検ぐらいですかね。スタートの切りあえて聞かせてください。今節スタートはいいと思います。改めてファンの皆様にメッセージをお願いします。まあ、悔いの残らないように明日も目いっぱい頑張ります。応援お願いします。今回は晴れで結果を残しています。はい、なんかすることが、よく出て、はい、エンジン扱うところあれば聞かせてください。ちょっと重いんですね。それをちょっと軽くしたいんでちょっと明日乗ってもうちょい調整が必要ですかね。そうですね、単独なんですけど、まあ、3連単に絡みを頑張ります。応援してください。昨日の夕方行われましたインタビューをご覧いただきました。12レース各メンバーの成績、ボーダ選手3連勝、タイムは513、昨日の時計が1番です。穂永選手2着、3着、2着、ここまで6走連続で掲示板です。1着こそ飯塚ではありませんがタイム498、こちらもタイム上げてきました。松尾学選手は1着、1着、1着、前回の川口最終日から4連勝、タイム498です。4番辰巳選手1着、4着、2着で500のタイム、池田選手4着、2着、2着は498、宍戸選手2着、1着、1着で466があります。菅選手1着、4着、2着479、8番穴見選手は3着、4着、1着で昨日の撤退走路470は見事な速攻撃でした。飯塚オートレースのフェイスブック、皆さんぜひ参考にしていただきたいと思います。お一人ずつお伝えしてまいります。私もスマートフォンを開いて飯塚オートレースのフェイスブックを見てまいります。ボーダ選手、昨日は電気位置を扱ってブレーキの効きが良くなっていました。乗りやすさも出てきたのでこれをベースに上積みです。もう一つ調整しますと。今日はスタートですね、どれだけハンデを生かして後ろの選手を離せるかだと思います。タイヤは昨日の逆面を使いますと。最後まで一生懸命走りたいと思います。総合力は4でした。タイヤは
すべて高いもの、すべて、まあ、今日のものだけが半ペラということで両面使いになりますが1層目のタイヤということです。穂永選手、昨日はバネを揃えて手前が良くなっています。若干伸びが弱いのでキャブを扱って微調整で扱っていきたいと思います。スタートは感じよく切れているのでクラッチ板を変えていきます。タイヤは昨日のものです。今日は自分の力を出し切って走りたいですと。総合力は3、タイヤ三角となっております。そして松尾学選手、前節最終日から車の感じはとてもいい、全体的にいい状態、今日も昨日と同じ12レースだから昨日のタイヤでもいいと思うけど汗った朝当てたものが悪くないので考えていきたい、ただ今の車は曇ったら動きが変わってくるのでそこが心配、飯塚の地元選手が一人なので頑張りたいと。松尾学選手です。責任感ある支部長です。辰巳選手、手前はいいけど伸びがない、中間から先を求めてヘッド周り電気の調整ガラッと扱っているので思想次第な感じになっています。あとはスタート、松尾選手に先に行かれると抜くことが厳しいので集中して切っていきたい、もちろんトップスタートを狙っているということでしょうか。タイヤは昨日と同じもの、先輩の胸を借りながら若手の走りを見せたいということですね。お、同期森本に続きますと、ね、コメントがあります。総合力は4、エンジンはハテナと出ていました。そして池田選手、昨日は流れ込みが良くてということで乗りやすさもありました。手前が足りていない、もう一調整します。スタートは20の大外はきつい、それにフライングを持っているからね、でもスタートタイミングは本当にいけんけど優勝戦まで来てるし、目を閉じて自分のタイミングを信じていかないやろうと、ゼロ台で行くよと。タイヤは昨日と同じ番号だけどレース初めてのもの、新品のタイヤです。1走目です。宍戸選手です。前節飯塚ダイヤモンドから手前もあるし伸びもあるし悪いところない、エンジンもタイヤもそのままということです。実績あるから信じていくということでした。ただ、はい、タイヤが両面彫りなので高さが気になるというお話、同じもので掘っていくそうです。3連単に絡めるように頑張りたいというお話です。5分前となりました。そして菅選手です。昨日はスタート切れて展開が良くなってたよね、今節はなぜかスタートがいいから展開がいい方向に向いてくれている感じ、フォーク周りを扱って滑りの不安もなくなった、今日はエンジンタイヤそのままで走ります、スタートは今節感じがいいので同じように切っていくつもりですということでした。エンジンタイヤそのままです。そして注目穴見選手のお話です。はい、昨日は雲が出てきて少し走路温度も少し下がってきたのでチャンスだと思って走りました。やっぱり日が照ってると後ろからの追いは厳しいですよね。でも車の動きは力も出てきたし上向いてる感じです。スタートも自分の感じで切れています。タイヤは昨日のものを掘っていきます。頑張りたいというお話でした。はい、フリップの評価、エンジンスタート、タイヤは波以上だそうですということでね、ありがとうございます。ただいまのお時間をもちまして12レース優勝戦締め切りとなりました。4日間たくさんのご投票皆様ありがとうございました。発送までお待ちください。西日本スポーツ杯、西スポ杯です。トップライディングバトルは8月の23日、24日、25日、26日と4日間、試合総数は529チャンネルです。次回は8月の23日からとなります。4日間ご期待ください。次回のミッドナイトオートレースは9月の27、28、29ということで、この9月の末のミッドナイトは荒尾聡選手も登場する3日間です。ぜひ飯塚のホームページからスケジュールもご確認いただきたいと思います。次回は西スポ杯トップライディングバトルでお会いしましょう。明日からはオートレースグランプリです。伊勢崎ナイターです。楽しんでいただきたいと思います。
そうですね、優勝戦の日は私は山陽オートにいますので場外で盛り上がりたいと思います。宇部に行くっていう手もありますかね。はい、さあぜひ明日からは SG で盛り上がっていきましょう。その前に本日ラスト漁業助杯エキサイティングカーニバル12レース優勝戦、平均年齢は私が足し算して割り算したので間違ってたらすいません、平均年齢53歳の優勝戦です。ご期待ください。漁業助杯第12レース優勝戦です。実況は宮本貴興さんです。さあレースの内容は第12レース漁業助杯エキサイティングカーニバル、そのフィナーレ優勝戦を迎えております。距離は 3100m、 周回6周回の争い、現在ソロ温度55度前後です。それでは各メンバー前の方から順にご紹介してまいります。まずゼロのコース3位はボーダー和彦は1番車、20戦内からご紹介ホラガ高尾選手、伊崎は2番車、地元松尾学選手が3番車地元です。辰巳幸浜松が4番車の発進です。そして山陽から池田康則選手が5番車、30歳のコース宍戸幸雄選手、伊勢崎が6番車、マッチボックス菅学選手、浜松が7番車、山陽から荒見和正、パラダが8番車、以上のメンバーで第12レース漁業助杯の優勝戦が争われます。人気は1番車ボーダ選手から3番車松尾学選手、そして2番車穂高尾選手。さあゼロ戦からボーダ選手が人気です。イカは割れています。アウトを転倒です。ショートへ向かいます。漁業助杯エキサイティングカーニバル優勝戦の火蓋が切られます。2秒前、1秒前、各社一斉にスタート、ギューン。さあ綺麗なスタート、行き足が4番車。さあここは松辰巳がスタート構成、現在2番手に車いた、まずは1番車、ここはボーダ選手、山陽は現在先行、4番車辰巳が追っています。それによって3番車松尾学が現在3番手の位置、5番車宍戸幸雄が現在車をつけて4番手、さあ7番車マッチボス菅選手、8番車荒海選手がイン走法、2番の穂高選手ちょっと後方へ後退、最後方に6番車、さあ宍戸幸雄かちょっと遅れている、前は1番車ボーダ選手が乗っています。2番手4番車辰巳の展開、スタート構成は4番です。さあグイグイと持てる、ここで辰巳が後位し2番手の位置、それによって5番車池田が現在3番手、追って3番車松尾選手現在4番手、おっと入ってまいりました辰巳が仕掛けるコース、さあここで先頭を奪う4番辰巳、さあこのままか、4番が先行に変わりまして、ボーダ選手現在2番手交代、5番車池田選手、それによって3番車松尾選手が現在追走中でありますが、4番手の位置、5番の池田は現在3番手、4番一部のリアリー、4番車辰巳が引っ張っています、1番車ボーダ選手、ここは食らいつきの2番手、5番車池田選手が現在追っているが3番手の位置、あと2周回 1000m の攻防戦、4番車スタート構成から辰巳が踊り、さあ先頭ダッシュ、ボーダ選手現在2番手交代、5番車池田が現在追走、さあこのままか、4番です、辰巳が行っている、あと1周回のコール、食らいつきはボーダ選手現在2番手の位置、あと1周回、さあ4番車浜松心意気ここにあり、辰巳幸抜けました、そして1番車ここは豊川悦る、3位はボーダ選手が現在2番手、4番1番から5番前最初の連携、青い勝負服は抜けました、このまま来そうです、4番車辰巳選手。さあ抜ける青空に入った4番車辰巳の勝負服です。スタートが効きました、ハマーズの辰巳選手、4番車辰巳選手が先着です。追走は山陽のボーダス選手、5番車同じく山陽の池田選手が3着戦、4番車1番車5番車、さあ今節は荒れましたが、どうやらこの優勝戦も荒れております。4番車1番車5番車入選順位、さあ確定表示がなされました。4番車辰巳選手優勝おめでとうございます。各選手候補通過順位はご覧の通り。それではスタジオのジュノファンよろしくお願いします。
実況は宮本さんでした。4日間実況お疲れ様でした。優勝戦です。確定をお伝えしていきます。12レースの確定です。1着4番辰巳勇気、2着1番坊田和彦、3着5番池田康則、415で第12レースは確定です。払い戻し金お待ちください。上がりタイムとお待ちいただきたいと思います。自身2回目の優勝となりました辰巳選手、2015年4月23日以来の優勝です。2回目の優勝です。おめでとうございます。飯塚オートでは悔しい思いがありました。払い戻し金お伝えできるようです。12レース優勝戦払い戻し金です。2連単4番1番です。2860円。2連複は1と4の組み合わせ1800等円。3連単4番1番5番で21070円。3連複1と4と5は4750円でした。2連単412860円。12番人気3連単41521070円は102番人気、最後も満車券となりました。3連単勝ちましたのは辰巳選手です。上がりタイムは 3.490 でした。坊田選手昨年は辰巳選手昨年一度優勝がありまして、辰巳選手昨年の優勝は2015年4月23日川口での優勝、飯塚では2年前でした。悔しい思いがありました。トップゴール通過も反則失格、優勝その時決めたのが松尾学選手、辰巳選手そのことを分かっていますというねお話が出ておりました。リベンジとなりました。辰巳選手が勝ちました。2着に坊田選手、3着池田選手です。ファンの皆様ご声援をお願いいたします。ウィニングランです。坊田選手も良かったんですね。2着食らいついて、池田選手道中学選手をさばいての3着ということです。辰巳選手、坊田選手、池田選手で決まって3連単415は21,070円、102番人気後輩等となりました。この後です。ウィニングラン表彰式、アキちゃんのインタビューです。注目してください。選手前回が今年初めての優勝戦でした。地元浜松優勝戦は4着、そして飯塚で連続優出を決めて通算では52勝目が嬉しい嬉しい、通算2回目の優勝ということになりました。辰巳選手が見事優勝となっています。おめでとうございます。川口で優勝して、飯塚で優勝して、そして地元に帰って浜松での活躍ですよね。今最終班から辰巳選手は20前です。好位置生かしてスタート決めて見事優勝となりました。辰巳勇気選手です。同期森本選手に続きたいというお話、しっかりと有言実行となりました。おめでとうございました。この後表彰式インタビューです。今ルール説明が行われているようです。
ギョギョスケ杯エキサイティングカーニバル表彰式を行います。ギョギョスケ杯エキサイティングカーニバル優勝、辰巳勇気。株式会社 CFC カンパニー専務取締役大黒哲也様より株式会社 CFC カンパニー賞が贈られます。賞状優勝、辰巳勇気殿、あなたは飯塚小型自動車競争場で開催されたギョギョスケ杯エキサイティングカーニバルにおいて素晴らしい技量を発揮し、投手の成績を収められましたので、その栄誉をたたえこれを賞します。平成28年8月9日株式会社 CFC カンパニー代表取締役竹本和俊、代読大黒哲也。続きまして、花束贈呈およびウイニングインタビューを行います。辰巳勇気選手、優勝おめでとうございます。ありがとうございます。今の気持ちを教えてください。はい、嬉しいです。地元選手囲まれてのレースでしたが、はいはい、走っててどうでしたか？そうですね、まあスタート行けたんで、まあ、あとはもう自分の走りをして1号車の賞を捕まえるだけだったんで、まあスタート行けたのが良かったです。今節を振り返っていただきたいのですが、今節の前の地元浜松で優勝されてからの飯塚優勝戦、はい、もうエンジン状態は安定していたということでしょうか？そうですね、まあ、エンジンは良かったんで、まあ、試走はちょっとタイヤ滑らしちゃってあんま出なかったんですけど、まあそうですね、滑らせないようにレースを走ってそれが良かったと思います。さあ、そのスタートはうまくいったスタートですが、ちょっと不安があると最初ロッカーでおっしゃっていました。さあ、スタート切って、はい、今日のスタートは何点ぐらいですか？今日はもう100点満点だと思います。さあ、その他スタート以外エンジンの状態は今日の優勝戦いかがでした？はいはい、まあ、ちょっと昨日と比べてちょっと朝行って、朝練があんま良くなさそうだったんで、まあ整備してで、まあ、かけた感じが良かったんで、まあ、それが良かったと思います。そしてインタビューで森本選手、はい、ミッドナイトを優勝された森本選手に続きたいとおっしゃっていました。はいはい、森本選手に何て言いたいです？はい、そうですね、多分今日全権の SG にいるんで、頑張れよ森本。ありがとうございます。さあ、それでは最後、残ってくださっているファンの皆様、そして全国のオートレファンの皆様にメッセージをお願いいたします。これからも引き続き頑張っていきますので応援よろしくお願いします。優勝は辰巳勇気選手でした。おめでとうございました。ありがとうございました。以上をもちまして、ギョギョスケ杯エキサイティングカーニバル表彰式を終了します。辰巳選手の喜びの表情、そしてアキちゃんによるインタビューご覧いただきました。この後プレゼントの投げ込み、そして記念撮影、皆さんの前を競争者で通って退場ということになってまいります。さあ、辰巳選手、悔しい思いが絶対あったはずです。ここ飯塚ではもう忘れられない、初優勝がかかった時、優勝戦トップゴール通過も反則失格でした。そのリベンジを果たせた、そのためにはスタート集中したいと言っておりました。練習後あまり良くなかった、その後かけた感じが良くなったんですね。選手、見事な競争で優勝しました。森本選手にエールを送って、森本選手
SG 頑張っていただきたいと思います。辰巳選手、優勝本当におめでとうございました。辰巳選手が見事今年初 V 通算2回目の優勝を飾りました。飯塚オートレース場のギョギョスケ杯エキサイティングカーニバルです。ギョギョスケ杯エキサイティングカーニバルシリーズ最終日、優勝戦まで終了しました。レース結果につきましては主催者発表のものでご確認いただきたいと思います。解散内2連単2連複は0180999-444番、3連単3連複ワイドは0180999-445番です。さあ、まもなく皆様とはお別れとなります。ギョギョスケ杯エキサイティングカーニバルは辰巳ゆき選手が優勝でした。また次回ここ飯塚オートでお会いしましょう。明日から SG ナイターです。皆さんよろしくお願いします。それではさようなら。頂上決戦オッツパーク杯 SG オートレースグランプリが伊勢崎オートで今月10日から開幕。連日ご家族で楽しめるイベントが盛りだくさん。カブトムシなどのプレゼントやキャラクターショーが開催されるほか、FM ナック5の公開生放送や女子選手のトークショー、最終日には平成の格闘王高田信彦もやってきます。伊勢崎オートにぜひご来場ください。